納豆は日本の伝統的な発酵食品で、健康に対する多くの利点があります。大豆を主原料とし、納豆菌によって発酵されることで作られます。納豆の健康効果について以下に詳しく説明します。高い栄養価。納豆は非常に栄養価が高く、高品質な植物性タンパク質、ビタミン K2、 食物繊維、鉄分、カルシウム、プロバイオティクス善玉菌などを豊富に含んでいます。心臓病リスクの低減。納豆に含まれる納豆キナーゼという酵素は、血液をサラサラにする効果があり、血栓の形成を防ぐことで心臓病のリスクを低減する可能性があります。骨の健康。ビタミン K2 はカルシウムが骨に適切に取り込まれるのを助ける重要な役割を果たします。納豆はビタミン K2 が豊富な食品の一つで、骨粗しょう症の予防に役立つ可能性があります。消化と腸内環境の改善。納豆に含まれるプロバイオティクスは、腸内フローラのバランスを改善し、消化を助ける効果があります。これにより便秘の解消や腸内環境の健康維持に役立ちます。免疫機能のサポート。プロバイオティクスは免疫システムの強化にも寄与し、病気に対する抵抗力を高めることが期待されます。長寿効果。納豆の消費は日本の長寿地域で一般的であり、バランスの取れた食生活とともに長寿に寄与する要素の一つと考えられています。